前回のあらすじ。ソルスセイム島に上陸した。とりあえず、雑用から始めますかね。どうもじゃの目です。あれがさ、もう本当にクエストの最初だったなんてね、誰が気づくんだろうねっていうところではある。少なくとも私は気づかなかった。ということでお仕事を引き受けましょう。前にも言ったように、ここにいる兵士の全員が信頼できるわけではない。多くはエボンハートの地下牢の代わりにこの砦に送られた。今、私はフロストモス砦に犯罪者が紛れ込んでいることを危惧している。ここから武器が持ち出され、バーデンフェルで密売されているのではないかと。それは大問題だわね。時物がいたもんだな。武器庫の貯蔵量が減っていることに気づいた。推測するに、誰かがソルスセイムから武器を密輸し、バーデンフェルで売っているのだろう。この密輸組織を暴いてほしい。そういうのはプロがやるべきでは。ここフロストモス基地は危険だ。物資には限りがあり、それがなければ、兵士たちはさらに不満を募らせるだろう。武器のない砦なんて何の意味もない。無用の長物だ。まあ使いようだと思うけどね。この件について、私の兵士の一人と協力してほしい。フロストモス砦で最高の二人がいる。サエナス・ルシウスとガイア・アルトリアだ。ルシウスは一般宿舎に、アルトリアは上層階の一般宿舎にいる。二人と話して、どちらを仲間にするか決めてほしい。密輸組織を突き止めたら、私に報告すること。密輸業者にどう対処するかは、君の判断に任せよう。丸投げ。とりあえず人物像だけは聞いておこうか。ルシウスは私の指揮下にあるどの兵士よりも、この要塞での日々の活動に詳しい。最強の戦士というわけではないが、それを補ってあまりある洞察力を持っている。彼は密輸組織の摘発に最も適しているかもしれない。彼女は私の最も忠実な兵士の一人であり、最も強力な兵士の一人でもある。彼女が戦いで負けたのを見たことがない。彼女の武器の扱いのうまさは、この砦では伝説となっている。万が一密輸業者と抵抗するようなことがあれば、アルトリアは貴重な味方になるだろう。じゃあ後者の方がさ、守る必要がないってことでいいわね。決してアルトリアという名前に釣られたわけじゃないよ。ほんとだよ。あれ？人増えた？ Go ahead, stranger. 普通の衛兵さん、かな？知らない？物々交換できるようになってる。でもあれないんだ。ここで修理ができればいいんだなって思ったけど、たっけ。ちょっと待って。いくつか持ってきてるけど、あくまでいくつかなんよ。時々帰らなきゃダメだな、こりゃ。何か知ってたりしないかな？お前と話す必要があるのか。他の奴を探せ、ハイエルフ。お前この前お酒分けてあげたのに、仕方ないから他の人にも聞いてみようか。密輸。それについては。知らんよね。なんかでもここら辺の人たちはみんな誰も知らなそうな感じはする。質問するのは構わないが、早くしてくれ。ケビ、ムーンシュガーの調査で忙しいんだ。この人からは別件のクエストをもらえそうだね。一応覚えておこう。この人だ。Captain said you'd be by. I'm supposed to I see I assist you with stand in something? good company. そうそう、お手伝いをお願いしたいんですよ。そうだ、キャプテンが密輸業者のことを言ってた。頭蓋骨を割りに行かないか？ぜひとも。頭蓋骨を割りに行くってすごい。いいね。捕まえに行こう。サエナスは、カリウス大尉に頼まれた他の用事を済ませなければならない。私の準備はできている。ソロで何か知ってます？まあ、彼らはここから武器を持ち出して、別の場所に持って行っているんだと思う。キャプテンはそれが気に入らないんだ。それが助けになればいいが、誰かが何か知っているはずだ。頭蓋骨を割りに行こう。やべ。とんだ納金引いちまったかもしれねえ。
まあいいんだよ。自衛できる人っていうのはとてもね、重要なことだからね。誰かを守りながら進むのってもう本当にストレス溜まるから。要はだからこの人連れて脅しかければいいのかしら。ことで知らない。ちゃんと話さないと、頭蓋骨割られちゃうかもしれないよ。わかった。ほら、こんな話があるんだ。兵士たちが、砦の少し北東にあるガンドゥルン洞窟という場所について話しているのを耳にしたんだ。そこに武器が隠されているという話だった。その場所を調べてみるといい。だが、もし見つけたら、彼らを始末しなければならない。何か他の方法を見つけない限りはね。何他の方法って。生かしとく道はある？詰まるところそのまま突っ込んでいっていい感じかな？まあなんとかなるでしょう。あれついてきてなくない？ペットと一緒でどっかに引っ掛けたらついてこないみたいな。ペットもなんかほら引っ掛けたらついてこなかったりしたからね。知能はあれと一緒かよ。もし北にある洞窟、まあ人間も見つかったし、洞窟もサクッと見つけますか。ここかな？ん？ここだ。で、人を連れてるってことは、私は隠れられないっていうことで、自衛はできそうだね。大丈夫。ネズミ相手に何言ってんだ。何らかの取り決めするまではこういう、疲れた。そうだよね。そうだよね。しゃあないよね。シルバーアクスオブパラライズ。貴重なハンマーだ。っていうか私堂々と今開けたけど大丈夫？大丈夫だった。ベア、クマ装備意識？クマ装備、スジャンマ。スジャンマを見つけただけでもう満足。あれはもしかしてスタルリーム？あれ？ネズミはいいよ。スタルリーム。あなたはこれを使うための道具を持っていない。専用のね、やっぱね、古代ノルドのツルハシがないとダメってことね。いた。回復力エグ。回復薬は使う機会なかったからね。嘘。ていうかどこで保存したかな？嘘、直前で保存しなかった私。よし、今度はちゃんとセーブしたぞ。探すよう言われてた洞窟を見つけましたってだけで。まあ行く場所はもうなんとなくわかってるんだけど、せっかくだから漁りながら進むか。
あ、中身変わったかも。開いた瞬間に中身が決まるのかしら。どうもー。 enjoy this. ダメか。これ。待って、またついてきてなくない？まあ、ついてきてないんだったらついてきてないんで、私のいつも通りの戦い方ができるっていうだけなんだけど、やば、仲間呼びやがった。相切り方殴ってもさせたぞ。麻痺のやついらないとか思ってたけど、やっぱこういるかもしれない。ちょっと、防具見直した方がいいかな。Die, scoundrel. やっぱり麻痺がちと厄介なんだよな。あ、名前ついた人倒しちゃった。もういっそ全員倒してしまおうか、もうここまで来たらね。敵はすでに倒し終わっています。子が襲ってくるんだもん、仕方ないよ。というよりあの人どこ行った？いなくない？どこにあ、いた。あと何やってんの？もう、いないからびっくりした。もう割と倒し尽くしたと思うけど、どう思います？まあいいや、進もう。あれ？アジトの密輸業者は全員倒した。カリウス大尉に報告しなければならない。ああ、倒してんじゃん。ようやく気づけましたね。帰ろう。なんだよ。あれ？こっちよね。よかった。ちゃんと合ってるみたい。あれ？こんな大穴開いてたっけ？私はカリウス大尉に報告するためにフロストモス砦に戻ったが、私が不在の間に砦が攻撃を受けていた。あ、なんか、ようやくメインクエストっぽくなってきたんじゃないですか？ところで何があったんでしょう？砦が、化け物が、おぞましい。隊長も、見当たらない。ルシウスを探せ。何をすべきか知っているかもしれない。どういうことだ？私たちがいない間に誰かが砦を攻撃した。今すぐキャプテンを見つけなきゃ。探そっか。とりあえず一遍、いつもいたお部屋を見に行って、絶対そこにはいないと思うけどね。いないよね。ですよね。あ、本がいっぱいあるわ。彼女動揺してるのかしら？めちゃくちゃ扉を動かす音がしたわね。なんか書き残されてたりとかもないと。なら言われてた人間探しに行くか。確かあの人間だったはず。君が戻ってきたことを神に感謝しよう。恐ろしい戦いがありました。そしてカリウス大尉、誰かが大尉を見つけなければなりません。ひどい戦いがあった。我々は完全に不意をつかれた。その余波の中で、我々はカリウス大尉が行方不明であることに気づいた。私は徹底的に捜索したが、彼の遺体の痕跡はなかった。そして、この狼のような生き物、彼らは恐ろしく、獰猛だった。この島の北端にノルドの村がある。何か知っているかもしれない。それってスコール村のこと？ソルスセイム島の北東端にある。スコールたちは自然崇拝者であり、この島の生き物たちと特別な交わりを持っているようだ。砦を襲った者を知っている者がいるとすれば、それはこのノルドたちだろう。彼らの居場所を地図に記しておこう。
あ、いいえ、行ったことあるのでいいです。彼らの信頼を得て、できることを見つけてほしい。何日も彼らと行動を共にしなければならないかもしれないが、君にはその任務が務まると信じている。これを受け取ってくれ。彼らの墓の一つで見つかったものだ。おそらく誠意の証として受け取ってくれるだろう。洞窟したものを持って誠意。ちょっともう。ケビンは人間の考えがわかんないよ。何そして狼のようなクリーチャーって。彼らを何と呼べばいいのか、正確にはわからない。もちろん、狼男の話は聞いたことがある。夜になると獣に変身する男たちだ。ライカンスロックかな？でも、この島で彼らが目撃されたという話は聞いたことがない。それに、これほど多くの狼たちが協力し合っているという話も聞いたことがない。まあいいや、とりあえず行くとして、We must find Captain Carius. This place will fall to shambles without him. Anytime. あの人また消えたんだが、もうお別れした子って形で OK？ Captain. The fort needs him. 彼を見つけるんだ。ノルドの村が手始めにいいんじゃないか？一人で行けってことだな。まあ身軽でいいんだけど。よし、自由だ。ということで、じゃあスコール村までサクッと着いた。前回来た時は相手にしてもらえなかったからね。多分これちゃった。違うでしょ？おっきそうなお家。May the wind be on your... あれー。あった。これ？なんか素通りしてたみたいね。どう考えたって喧嘩売りに行ってる気がするんだけどね。高嵐洞窟してそれをなんか返しに行くみたいな感じで。What do you want, stranger? Why are you among the Skaal? 怒らないでね。私の意思じゃないの。頼まれたからやってるだけなんだ。何の用だ、よそ者を。スコールはお前に危害を加えることを望んでいないが、ここにいる間はマナーを守ってもらう。我々は例外を認めない。帝国の砦が攻撃されたというが。私もよくわからないんだけどね。兵士たちは、彼らは木を切り、穴を掘り、一日の労苦の後に見せるものはほとんどない。彼らはこの土地や生き物を尊重しておらず、私は彼らを不快に思う。だが彼らに愛情はないが、スコールは決してそのようなことはしない。だが襲ってきたのは、この島の狼ではない。さて、ここでの仕事は終わったか。いやー、終わってない。我々の祖先の骨を持ってきたというのか。愚かな帝国人め。彼らは物事をそのままにしておくことを学ぶ必要がある。だがこれをスコールに返すのはいいことだ。お前とお前の種族には希望が持てるかもしれん。今は歓迎するが償うことがたくさんある。でしょうね。どう考えたって喧嘩売ってるよね。怒られて当然だと思うよ。帝国の砦はこの土地に害しかもたらさない。彼らは土地の一体性を理解していない。一体性こそがスコールの力であり、帝国軍はこの土地を汚したのだ。ああ。一体性？それがスコールに力を与える。私たちの土地、木と水、狼と熊のバランスだ。帝国はこのバランスを尊重せず、我々はその代償を払っている。ああ、迷惑を被ってらっしゃるってことかしら。帝国の不注意が自然の秩序を乱した。これが彼らの本性だ。今一度バランスを取り、前奏上司を沈めなければならない。私はあなたに物事を正してほしいと願っています。スコールの力を取り戻すのだ。いやー、そんな責任を押し付けないでー。損害を与えたのは君の仲間だから。違う、私、帝国の民、違う。君がするのは正しいことだ。シャーマンの小屋にいるコルストウィンドアイと話せ。彼からさらなる指示があるだろう。私、帝国民、違う。見ての通り、アルトマーです。ふと思ったんだけど帝国軍ってあんまアルトマーいないイメージ。私が知らないだけかもしれないけどね。
押し付けられた、押し付けられた、私のせいじゃないと思うよ。シャーマンの小屋を見つけるまで時間がかかったのです。ちょっとここから外れたら寝ても平気なはず。やー。ここか？あったー。なんか見覚えがあるような。君ですね。放浪者よ、よく来た。なぜこの村に来られたのですか？攻撃受けたんだって。これ以上は話せない。もし情報があれば、ハートファングが持っているだろう。これ以上何もできないのが残念だ。あんたなんかいいやつそうだな。この世のすべてのものには、注意深くバランスが保たれている。動物も、木々も、岩や風さえも、スコールはその調和から力を得ている。全創造主のそのお恵みによって、このバランスが崩れたとき、私たちの力は弱まるのだ。いまいちよくわかんない。私は何をすればいいんだろう？彼はあなたにそうすることを望んでいるのでしょう。それなら私が手伝おう。完成させなければならない儀式がある。ソルスセイムには6つの立石がある。それぞれが全創造主の6つのギフトの1つを表している。それぞれの石で儀式を完了させなければならない。贈り物の儀式が完了すれば、一体性が回復するはずだ。あ、それさっき見たかも。ここに来る途中で獣の石と出会った気がする。具体的には何をどうすればいいのかね。スコールの誰にとっても、覚えておくには多すぎるだろう。これを持って行きなさい。あなたの道しるべになるだろう。この本も役に立つだろう。あなたがスコールに泊まるのであれば、私たちの信念を理解する必要がある。本読んで自分で学習しろってこと？ところでもらった本はスカイリムにもあったんだけど、内容って同じなのかな？どうなんだろう。しっかり読んでいくから多分目次機能つけてると思うし、あれだったら飛ばしてね。そうや、そこへ座りなさい。これからお話をしてあげるからね。この物語は長年語り継がれてきたお話だよ。どんなお話なの？おじいちゃん。英雄と野獣が出てくるお話？祖父は孫をじっと見つめた。彼はいい子供に育っていた。すぐにこの物語の価値、つまり世代にも語り継がれてきた教訓を理解するであろう。よく聞きなさい。この話はお前のその心にしっかりと刻むのだよ。昔々、スコールがまだ新入りだった頃、この地は平和だった。太陽が照り、作物はよく育ち、全創造主の与えた平和の中で人々は幸せに暮らしていた。しかし、スコールの人々は現状に満足して、全創造主から与えられた大地とその恵みを当然のものとみなすようになった。彼らは大事なことを忘れ、思い出そうともしなかった。それは魔王が常に彼らを見張っているということ。つまり、全創造主と彼に選ばれた人民を苦しめるのを楽しみにしているということを。そしてついに魔王がスコールの前に降り立つ時が来た。魔王は様々な姿をしていた。ある時は不浄の獣、またある時は不治の疫病だった。四季の終わる頃には、魔王は世界を貪り食らう者、サターグとして知られることになるが、この時代においては強欲者と呼ばれていた。我々がこう呼ぶのは、彼の真の名前を呼んでしまうと破滅を引き起こすからである。長い年月にわたって、スコールの中に紛れ生活していた。おそらくもともとは普通の人間だった男の心に魔王が入り込んで、強欲者と化してしまい、このように語り継がれているのだろう。とうとうスコールの力が失われる時が来た。戦士は武器を失い、シャーマンは獣たちを呼び寄せる呪術を奪われた。年寄りたちは全創造主の機嫌を損ねてしまったのだと言い、全創造主は永遠に彼らの元を去ったのだという者もいた。そこへ強欲者が現れた。お前たちスコールは日々超え、怠惰な暮らしを送っておる。そんなお前たちから全創造主からの贈り物を盗んだ。まず海を盗んだ。お前たちはもう二度と喉の渇きを癒せないであろう。次に、陸、森、太陽を盗んだ。作物は枯れ、死ぬだろう。そして獣を盗んだ。飢えがこの地を襲うであろう。そして風を盗んだ。お前たちがこの先、
全創造主の魂を感じることはないであろう。もし、お前たちの誰かが、この贈り物を取り返しに来なければ、スコールはいつまでも惨めで、絶望的な暮らしを送り続けるであろう。故に私は強欲者。これが私の真の本性だ。強欲者はそう言って消え去った。スコールの人々は来る日も来る日も話し合いに明け暮れた。この中の誰かが贈り物を取り返しに行かなければならない。しかし、誰が取り返しに行くかを決められなかった。私はいけないと長老は言った。私はスコールを導き、決まり事が何なのかを人々に伝えなければならない。私もいけないと戦士は言った。私にはスコールを守る義務がある。強欲者がまた現れれば、私の剣が必要になるだろう。私もいけないとシャーマンは言った。人々には私の英知が必要だ。私は前兆を読み解き、知恵を授ける必要がある。その時、アイバーと呼ばれる男が声を上げた。彼は腕っぷしの強い、俊足の持ち主だったが、その時はまだスコールの戦士ではなかった。僕が行きます、とアイバーが言うと、スコールはみんな笑った。最後まで聞いてくださいと、彼は続けた。僕はまだ戦士ではないから、僕の剣はまだ必要とされていない。伝承を読む力もないから、人々は僕に助言を求めに来ない。そして、まだ若いので、政治に関わるほど賢明ではない。僕が強欲者から奪われた全創造主の贈り物を取り返してきます。もしできなかったとしても、僕を失って悲しむ人はいない。みんなは少し考えた結果、アエバーを行かせることにした。翌朝、アエバーは贈り物を取り戻すため村を後にした。アエバーはまず最初に水の贈り物を取り返しに行こうと水の岩へ向かった。そこで初めて全創造主がアエバーに語りかけた。西の海へ行きなさい。泳ぎ人の後をついて命の水へ向かうのです。ここでアエバーが海岸に歩いていると、全創造主が使わした泳ぎ人、ブラックホーカーに出会った。泳ぎ人は海へ飛び込み、ものすごい速さでどんどんと遠くに行ってしまった。しかし、アエバーは強い体の持ち主で、懸命に泳いだ。泳ぎ人について、横穴の開いたところまで深く潜り、肺が焼きそうになりながら、体がクタクタになりながらも泳いだ。ようやく海中に空気の溜まり場を見つけ、そしてその暗がりの中に命の水を見つけた。残る力を振り絞り、命の水を持って海岸へと泳ぎ戻った。水の岩へ戻ると、全創造主が語りかけてきた。あなたはスコールに水の贈り物を取り戻しました。海が再び現れ、皆の喉の渇きを癒すでしょう。アエバーは次に大地の岩へ向かった。そこでまたも全創造主が語りかけてきた。秘密の音楽の洞窟へと行き、大地の歌を聴くのです。そこで今度は北東にある秘密の音楽の洞窟へと向かった。そこは大きな洞窟で、岩が天井から垂れ下がり、地面から伸びていた。耳を澄ますとかすかに大地の歌が聞こえてくる。そこでアエバーはメースを取り出し、リズムに合わせて岩を叩いた。すると音は次第に大きくなり、洞窟とアエバーの心を満たした。そして、アエバーは大地の岩へと戻っていった。スコールは再び大地の贈り物を手に入れましたと、全創造主は言った。大地は再び越え、そこから新たなる生命が宿るでしょう。太陽が激しく照りつけ、それを遮る木陰も、冷たい風もないので、アエバーは疲れていました。それでもなお、アエバーは獣の岩に赴いた。そこでまた全創造主が語りかけた。全の獣を探し出し、その獣を苦しみから解き放つのです。アエバーがアイジンフィアの森を何時間もかけて通り抜けていると、丘の向こうから熊の叫び声が聞こえてきた。丘に登ると、上にファルマーの矢が刺さって叫び声を上げている熊を見つけた。アエバーは周りにファルマーが潜んでいないかどうか、息を唱える者もいるが、敵はファルマーであったを見渡し、誰もいないことを確認してからその獣に近づいていった。アエバーは熊をなだめてからゆっくりと近づき、全の獣よ、僕は君に危害を加えたりしない。全創造主から君の苦しみを癒すように言われてここにやってきた。この言葉を聞いた熊は暴れるのをやめ、頭をアエバーの足元に横たえた。アエバーは矢をぐっと掴んで首から引き抜いた。自分が知るちょっとした自然魔法を使ってその傷口を治したが、これでアエバーは最後の力を使い果たしてしまった。馬の傷が治ると、アエバーは眠りに落ちた。目が覚めると、馬はアエバーの前に立ちはだかるようにしていた。周りにはいくつものファルマーの死体が転がっていた。全の獣は一晩中、アエバーを守っていたのであった。
アエバーが熊と一緒に獣の岩へ戻ると、全創造主が語りかけてきた。獣の贈り物を無事取り戻しましたね。全の獣は再びスコールの空腹を満たし、寒さには着物を与え、必要な時には彼らが守ります。アエバーの体力も回復したので、彼は木の岩へと向かった。ここで全の獣とは別れた。彼が到着すると、全創造主が語りかけてきた。始まりの木々が枯れてしまったので、急いで植え替えなければなりません。始まりの木々の種を探し出してください。アエバーは再びハースタングの森へと向かい、始まりの木々の種を探したが、一向に見つからない。そこで、アエバーは生ける木の精霊たちに問いかけた。精霊たちが言うには、ファルマーは魔王の手下だ。種を持ち去り、森の奥深くに隠してしまって誰も見つけられないのだ。笑かしたら芽が出そう。アエバーは森の奥深くへ進み、貝の木の精霊たちに囲まれる横島のファルマーの姿を見つけた。精霊たちはファルマーの奴隷状態にあり、種の魔法を使い秘密の名前を言わされていた。アエバーはそのような力には抵抗できないと分かっていたので、こっそりと種を盗み取らなければならなかった。アエバーは自分の小袋に手を伸ばし、木打ち石を取り出した。葉を集め、横島なファルマーと魔法にかけられた精霊たちの周りの空き地に小さな火を起こし始めた。ポールは皆、精霊たちが火を恐れているのを知っていた。火は精霊が使える木を燃やしかねないからだ。すぐに精霊の本体は取り戻され、彼らは急いで火を消そうとかけていた。混乱の巻き起こる中、アエバーはそっとファルマーの背後に回り、種の入った小袋を盗み取り、横島なファルマーが気づく前に逃げ去った。アエバーは木の岩に戻り、地面に種をまいた。すると全創造主が話しかけてきた。木の贈り物も取り戻しましたね。木々や草花が再び生え、人々に滋養と日陰を与えることでしょう。依然として太陽は熱く照りつけ、涼しい風が吹かなかったので、アエバーはひどく疲れていたが、おかげで少しの間休むことができた。アエバーの足は棒のようになり、目もひどく重たかったから、それでも旅を続けた。次は太陽の岩へと向かった。そこでまた、全創造主が語りかけてきた。太陽の穏やかな日差しが盗まれてしまいました。今や激しく照りつけるばかりです。太陽を日食の館から解き放つのです。そこでアエバーは西へと歩き、凍りついた陸地を越え、日食の館へと到着した。中に漂う空気は熱く重く、自分の腕から先は全く見えない状態であった。自分の足音が響く中、壁を頼りに歩くも、この館の中には肉を裂き、骨までしゃぶり尽くす不浄の獣が住んでいることを知っていた。何時間かそうして歩くと、広間の向こうにかすかな光を見つけた。そこには一枚板のような氷の後ろからまばゆい光が差し込んでいて、アエバーは目を開けてはいられなかった。視力を失ってしまうのではと思うほどであった。燃え盛る不浄の獣の目を引き抜き、力の限り氷の板に向かって投げ捨てた。氷に小さなひびが走ったかと思うと、次の瞬間には大きなひびが入った。ひびの間からゆっくりと光が漏れ出し、全体へと広がり、氷を粉々に砕いた。轟音とともに壁は崩れ落ち、光がアエバーと廊下を包み込んだ。気力を失い、体が燃え盛る不浄の獣の叫びが聞こえた。アエバーは光に導かれるように広間を飛び出し、外の地面に倒れ込んだ。アエバーが立ち上がった時には、太陽は再び彼を暖かく包み込んだ。アエバーはそのことに感謝した。アエバーが太陽の岩に戻ると、全創造主が語りかけた。太陽の贈り物を再び手に入れましたね。太陽は人々を温め、光を与えます。アエバーが取り戻すべき贈り物は残すはただ一つ。風の贈り物である。アエバーは島のはるか西の海岸の風の岩へと向かった。全創造主はアエバーに最後の課題を言い渡した。強欲者を見つけ、その呪縛から風を解き放ちなさい。アエバーは強欲者を探して陸地をさまよい歩いた。木の中も探してみたが、強欲者の姿はなかった。海のそばにも、洞窟の奥にも姿は見えず、獣たちも森で強欲者の姿は見ていないと答えた。しかし、ついにアエバーは一軒のねじれた家を発見し、そこに強欲者がいるようだと分かった。誰だ？強欲者は叫んだ。私の家を訪れる者は誰だ？僕はスコールのアエバーだ。アエバーは答えた。僕は戦士でもなければシャーマンでも長老でもない。もし僕が村へ生きて帰らなくても誰も悲しまない。だがしかし、僕は海、大地、木、そして太陽を取り戻した。
あと風も取り戻すことができれば、スコールの人々に伝創造主の魂が再び宿るであろう。そしてアエバーは強欲者の袋をぐっと掴んで引き裂いた。風が勢いよく飛び出し、強欲者をも巻き上げ、島から遠く離れた場所へと吹き飛ばした。アエバーはすっと風を吸い込み、喜んだ。風の岩のところへ戻ったアエバーに、伝創造主はこう語りかけた。よくやりました、アエバー。スコールで最も若き者よ。私の贈り物すべてを取り返しましたね。強欲者は、今や遥か遠くへと飛ばされ、二度と村の生活を脅かすことはできないでしょう。実に喜ばしいことです。さあ、お行きなさい。己の本能に従い生きるのです。アエバーはスコールへと帰っていった。それからどうなったの、おじいちゃん。どういう意味だ？アエバーは無事に家に帰っていったのだよ。村に帰った後の話だよ。アエバーはその後戦士になったの？それともシャーマン？スコールの町を戦いへと導いたの？それはどうだろうね。ここでこの物語をおしまいさと祖父は答えた。こんな終わり方なんてないよ。物語らしくない。老人は笑って椅子から立ち上がった。そうかい？途中ね、後悔しなかったかって言われたら、後悔したよ。研修中にね。まあ次やるべきことを覚えられたからよしとしましょう。私頑張った。まあとりあえずこの順番にやればいいんだなっていうことはなんとなくわかる。あ、地図だ。これは親切設計。私はじゃあこれをなぞればいいってことだね。You were to perform the ritual of the gifts. I hope your way has been easy. 完全に読書に時間を持っていかれた感は否めないけど、まあ必要な工程だったと思うから。ねえ、そんなところで、今宵はこれまで。ここまでお付き合いいただきありがとうございました。次回はスコールの試練に挑戦していきたいと思います。それでは、おやすみなさい。